Thank you.
必要になってまいります。避難所が運営されるときには、避難所運営バリアというものが、次の中に聞こえているところで、その地区の段階で、再度、こちらの県を、生活者の支援を入れていただきたいということを、私たちは主張させていただいております。そして、避難所を利用すると想定される地域の方々と共に、作り上げておくべきだという主張をさせていただいております。病床は、まず学校によって異なるものです。大きな波ありだけではなく、きめ細やかに、災害のない今こそ、作っておくべきであると、このようにも考えております。本日は、女性の元気応援隊、公明党のキャラバン隊として、皆様にパンフレットをお配りをさせていただいております。どうぞ、お手に取っていただき、私たち公明党が提案をして、東京都で実現をさせていただきました東京暮らし防災、この大まかな内容がこのパンフレットには書いてあります。そして東京暮らし防災は小平市内約70カ所で公共施設を中心として無料で配布をされております。お近くに行かれた時にはぜひ皆様お手元にこの東京暮らし防災をご利用いただければと思います。通行車けどか特急券が必要となります。特急券の中には券売機並びの窓口、あと文字通りの中の方のエスカレーターキット、特急券電気を開けてお願いください。日本の最低限の特急です。
特急券は特急券前にて発売を致しております。どうぞご利用ください。なお特急券を事前にお買い求めならずに乗車した場合には特急料金に200円をお返しする方法をいただきますのでご了承ください。特急ドア往来。特急ごめんなさい。